はい、こんにちは。今現在ですね、道の駅わらに来てますね。郡上の、わらっていうね地区で道の駅があるんですけど、青空がね見えてますけどね、これねさっきまですごい雨だったんですよね。これ山の方なんか霧みたいのが出てるでしょ。こっちの方もすごいんですよね。霧ですよね。これねもうすごかったんですよね。この時期特有の大気が不安定っていうやつですね。今ぐるっと回ってますけどね。多分ね鮎釣りやってる方がねいっぱいいるんですけど、みんなね退避してね、今川誰もいないですね。この道の駅ね、これから夏場、今もう始まってると思うんですけど、早朝とかにねドライブとかツーリングで立ち寄るとね、車中泊をやってらっしゃる方がねいっぱい見えるんですよね。ほとんど釣りやられる方、鮎釣りの方だと思うんですけど、いろんなナンバーつけた車がね、止まってますね。でもう、皆さんね手慣れてるんでね、朝なんか来るとカセットコンロとかでコーヒー沸かして思い思いにね過ごされてる風景をね見ることができるんですけど、まあ夏のね風物詩ですよね。まあ、この辺長良川がね中心にあって、鮎釣りされる方のねメッカというかね、長良川自体がね憧れの、川なんでね、鮎釣りやられる方は各地から来られますよね。でこの道の駅ちなみにねちっちゃいんですけど、もともとねこれ多分スポーツ公園みたいな感じであったんだと思います。テニスコートとかねバスケットコートとかいろいろ複合施設、これなんか立派なんですけどね、多目的、交流広場ってあって、これ屋内施設なんですよね。で確かねちょっとしたねグラウンドぐらいの大きさがあると思います。これ結構立派な、施設なんですけど、スポーツ公園をそのまま道の駅の機能も付加して、整備したっていう感じですね。はい、改めて道の駅わらですね。これでわらって読みますね。R2565 って書いてありますけどね、 R256 がね向こうの方なんですよね。ちょっとね1本入ってくる形ですね。あそこにねT字路が見えるんですけど、横走ってるのがね今車入ってきましたね。あそこ256ですね。1本入ってくるんですけど、渋いねなかなか道の駅なんですけど、レストランとかねトイレはもちろんね整備されてて、結構ね穴場的な道の駅だと思いますね。先ほど申し上げた通りね釣りやられる方にはね結構重宝されてる道の駅だと思います。記念写真のパネルですね。清流巡り利き鮎会グランプリ V4 達成。鮎がね名産というかね有名なところみたいですね。わら鮎ってありますね。パネルの右上にねわら鮎ブランドになってるみたいですね。ここねやっぱりね整備されてね更衣室とかねシャワー室とかあってねスポーツ施設らしい整った感じですよね。これバスケットのコートとかね。はい、また川に出てきました。一応スコールみたいな大雨も落ち着いたみたいですね。とはいえ雲が多いんでね怪しいですけどね、天気予報通りですね。大気の状態が不安定って言ってましたからね。これ今目の前の川がねこれ向こうに下っていくんですけど、途中まで来るときに256沿いをずっと行くね、これ下っていくとねわら川に合流しますね。これ自体はねわら川ではないですね。この川を下っていってこの先でねわら川に合流するんですけど、今日はね41号をね最初走ったんですよね。で濃飛横断自動車道で、下呂の金山からね、濃飛横断自動車道に乗っかって、真横に突っ切る形でねここまで来たんですけど、もうね下呂のその金山のとこからねとんでもない大雨が降り出して、すごいもうスコールみたいなね雨だったんですよね。で、東から西にね真横に突っ切るような形で、横断して、文字通り横断道路なんでね、郡上の方面にね横断してきたんですけど、
やっとこっちに入ってね、青空が見えてるっていう感じですけど、ただね、もうこれ見て分かる通り雲がねかなり分厚いんでね、またどうなるかちょっと分かんないですけど、実は今日ね目的があって車で珍しく来てるんですけど、すぐ近くでねコースインして、木漏れ日ロードっていうね道がねあるんですよね。愛称なんですけど、木漏れ日ロード、ここ今これ郡上の藁なんですけどね、木漏れ日ロードを入っていくと山を越えてずーっとこれ山越えてって、せせらぎ街道に突き当たるんですね。明宝の、藁と明宝をね、山の中突っ切って、つなげる道路と思っていただけると分かりやすいかなと思いますね、木漏れ日ロードで。景色はね山の中なんでさほど開けないんですけど、森の中をね行く、ずーっと森の中を進んでいく森林浴みたいなね道で、何よりね交通量が少ないんで結構ね快適に走れるんですよね。本当はねバイクで来たかったんですけど、今日天気がね怪しいってもうあらかじめ知ってたんで、車で来て正解だなと。実際大雨がねありましたんでね、車で来てます。なんで道路紹介動画っていう形で、木漏れ日ロードね、短い区間なんですけど、走ってみようかなと思ってます。あとは山の中でね雨が降らないのを祈るばかりですね。車なんでね、濡れることはないんでいいんですけど、バイクではないんで、とりあえず安全運転で気をつけて、走ってみたいと思います。
はい、道の駅明宝着ですね。なんか気のせいか、ついこの間も来た気がしますけどね。オートバイ神社ありますね。いやー、やっぱりこの間来た時はね、SSTR のイベントのね、期間中だったんで、すごいバイクいましたけど、さすがにね、これ今日平日なんですけど、普通の、やっぱり前回来た時よりはね、当たり前ですけど空いてますわね。それでもね、逆に車の数は結構な数いますけどね。で、売店覗きましたけどね、かなりね混んでました。昼時なんでね、ちょうど皆さん休憩で来られる方多いと思うんですけど、ここはもう人気の施設なんで、いつ来てもねそれなりに混んでますわね。で、木漏れ日ロードをね今走ってきましたけど、やっぱ途中ね雨が降ってましたね。ちょっとねあまり暗い中走ってたんでね、後で見直して没動画にするかもしれませんね。あんまりコンディションが良くなかったですね。で、最後ね山下ってきて突き当たりの丁字路ね、あれがせせらぎ街道ですね。で、今日は左に曲がりましたよね。丁字路左折で南下する形で今ここ、明宝道の駅ですね、いますね。で、丁字路を右に曲がると北上する形になるんで、当然高山方面行くという形ですね。なんで木漏れ日ロード単体でねドライブツーリングされる方はいないと思うんですけど、木漏れ日ロードを走ってその後他のね道と組み合わせて、ドライブツーリングするっていう形のね、一つのねバリエーションとしていいんじゃないかなと思いますね。天気さえ良ければね、森の中を走っていくね、本当に静かな道なんで交通量も少ない、おすすめできるとは思うんですけど、今日はちょっとね雨が降ってたんでね、雰囲気がちょっと暗かったですね。私も車を運転しながらね、なんか暗いな妙にと思って走ってたんですけど、山の中をねのんびり行く、道、当然信号もないので、回送路ということで、知ってて損はないかなと思います。ご参考まで。